はい、熊本です。はい、全員メンバー揃えました。はい、レオちゃんです。これね、うちのクラブのね、総長に今動画送るから。めっちゃ眩しいです。眩しいでしょ。そう、これね、タカちゃんもね、大好きだから、この眩しさ。いい眩しさです。今レオちゃん病んでます。なぜかは言えません。じゃあとりあえず総長も一緒にじゃあやりましょう。やりますか。総長乾杯。また送ります。